はいどうもケンズキャンプ TV です。今回はキャブコンの最高峰バンテックさんのジル520の室内紹介になります。まだ前編の外装運転席編見てない方は説明欄にリンク貼ってありますので、まずはそちらをチェックしてください。そしてこちらの車両ね、一つ一つの場所にこだわりがにじみ出ておりまして、かなりいい感じに仕上がっております。ぜひね、最後までご視聴いただければと思います。それでは後編スタート。
ちゃん今ダイネットにいるんですが、もうね家です。いや家よりも快適っていうのはねよく言うかもしれないんだけど、こちら僕ん家よりは快適ですね。ふかふかソファーと広いテーブル、そして通路があるとねやっぱりこう開放感が強くて、昔こう 1K で一人暮らししてましたけど、もう同等の広さって言っていいんじゃないかな。普通に家借りるんと同じぐらいの広さでもすごいくつろげると思うんですよ。もうここねご飯ここで食べてね、こっちが海とかさ、こう綺麗な山の景色とかね、そんなところで飯食ったらもう最高ですよね。でまあ涼しい季節、春とか秋とか、この大きな窓を開けてもう心地よい風を入れるっていう感じの昼寝ですよ。もう昼寝、ここで昼寝ですよ。もう最高だねっていうぐらい、ちょっとキャブコンをここまでしっかりと撮影というか、あとは使わせていただいたことがないのでかなり興奮しております。すごくいいですね。うん、
い、ということでマルチルーム入ってみました。人一人がこう入れるぐらいのサイズではあるんですが、高さもねかなりあります、まあ、僕の身長でもねギリギリ立てるかなっていうぐらいの高さです。でここでシャワー、トイレ、それからまあ電気の使い方によってはここでドライヤーとか使えます。あとはまあお化粧したりとかということで、まあいろいろとマルチに使えるお部屋ってことですね。でソーラー式の換気扇が常にこう太陽が当たってる限り回り続けるので、基本的には常時換気されているような状況です。だからうまいこと湿度とかも外に出してくれてるんで、毎回毎回快適に使えると思います。じゃあ2段ベッドの上の段に登ってみました。やっぱね幅もしっかりあってね、僕の身長でも寝れるから大人ももちろん子供も楽しく寝れると思います。でここにカーテンでね仕切ることができるんで、プライベートを確保できるし、こっちのまあ今僕が頭側にしちゃってる方ね、こっちにはこのベッドルームだけの電気がここにあります。間接照明だけ、これが普通の照明だね。両方切ると電気を消せると、こんな感じです。でね携帯の充電とかもここでバッチリできますし、もう本当にプライベート空間ですね。ちょっとした荷物なんかもねここに置いたりして、ちょっと画角的に難しいんですけど、まあ、本当人一人のスペースっていう感じですね。このような形に眠ることができます。はい、じゃあ2段ベッドの下の階でございます。下の階は窓が多くて天井が若干高いので、また上の階とは違った感じが楽しめます。下の方が乗り降りしやすくて窓もいっぱいあるからこう換気がしやすいかなっていうふうに思います。でこちらの1階の部分も照明が、オンオフができます。このお部屋だけです。もちろん上の階で寝てても、まあ、下の階だけ電気をつけたり消したりでできますね。そして携帯の充電もバッチリです。いいじゃないこれ、ほんと個室感があっていい。でも足元はこんな感じですね。かなり広いんじゃない。一人寝るにはもうほんとぴったしな場所ですね。カプセルホテルみたいな感じで、1階に関してはこんな感じに上にカーテンが固定されてます。これを外すとこういう感じですね。これを外します。そうすると、まあ、こう降りてきて、でそのまま閉めれると。はい、どうでしょう。こんな感じでね、プライベートもしっかり確保できます。このカーテンが上固定なのは理由がありますので、それはちょっとこの後やります。はい、こんな感じでね2段ベッドの上の段を壁に寄せることができます。こうすることによって大きい荷物をここに積んだりとか、使い方によっては1階に1人だけ寝て、まあ、ちょっと高さがあって広々寝れると。そしてまあ
ちょっとあぐらをかけばここに荷物が置けるというような使い方もできます。まあ荷物入れと広々ベッドって感じですかね。はい、じゃあ今バンクベッドに入りました。このようにねプライベート空間を確保するカーテンももちろんあります。照明がおしゃれなの、ほら間接照明がね足元側にもあるんですよ。これもちろん寝るときはオンオフできて、このような感じに光らすことができます。それからもう端っこにあるスポットライトも2箇所、あと反対側もね、めちゃめちゃおしゃれ。こういう窓からの景色とか、少しさ高いところの位置だからさ、ちょっと優越感あるよね。すごい秘密基地感満載。はい、反対側もねしっかりとありますよ。で、100ボルト電源ここに引っ張ってありますので、携帯の充電とかね、まあ、簡単な扇風機とか置いたりもできます。でライトもオンオフがこうやってできますね。片方だけつけたりとか、就寝時は消して寝ます。見てください、この広さ超広いんだよ。ここほら大人3人ぐらいいけるのかな。すごいいいよ。まあ、2人はまあ間違いなく余裕だろうね。ご夫婦でとか、まあ、カップルでとかも全然使えると思う。高さもまずまずこうありますから、圧迫負荷も少なくて、天井もこうふわふわした絨毯みたいな生地なんで柔らかくていい感じです。冬とかはなんかもうあったかいと思う。かなり冷たいのが降りてこない感じがします。
い、ということでいかがだったでしょうか。バンテックさんのジル520、もうね、あのジルのコンセプト、光と影の演出をはじめ、家具や壁紙のデザイン、シートの柔らかさとか、粋なこうハーフパイプ状の水道とかね、もうどこを撮ってもおしゃれで、もうこんな素晴らしい車のオーナーになれたら、車両を所有する満足感であったりとか、出かけるモチベーション、あとはその家族とか知人にもうほんと自慢したくなるような、そんな最高の気分にしてくれる車両だと思います。まあ、全部良かったんですけど、僕が気になったところはやっぱりね、この照明ライト関係ですね、光と影を演出しているっていうところで、すごくこの立体感があるんですよ。で、夜のムーディー感も演出できて、ちょっとこの光が浮いてるような感じに見えます。すごい綺麗です。そしてこのキッチンとマルチルームにある飾り棚とかね、そういったところにこう何飾ろうかなって考えるのも非常に想像するだけで楽しい。いや、もう欲しいもう欲しいね、これね。いや、もうこれあったら旅はもうね、最高でしょうね。ということでね、この素晴らしい車両、気になった方はぜひ説明欄にリンク貼ってありますのでチェックしてみてください。またこちらの車両をレンタルして2泊3日の旅をしてきました。すでにそちらの動画公開されているんですが、まだ見ていない方はこちらも説明欄にリンク貼っておきますのでチェックしてみてください。それでは本日の動画以上になります。ご視聴ありがとうございました。